エラー3、4回エラー続けてたかな、なんか4回目ぐらいに受けてみますと押したらなんとか回ってさ、でもこれはちょっとさ毎日これやってらんないから、あもういくらなんだ、もう今日休みだからもう会議行ってきちゃおうっつってさ、買いに行くんですけど、まあ、Amazon とかである程度ね、この機種いいんじゃない、こういうのいいんじゃないかって調べといて、まあ、ネットで買ってもいいんだけど、やっぱり信用っていうか、まあ、地元っていうかね、地域のお店で買う方が、まあ、間違いないんじゃないかな、ネットで買うよりっていうことになって、どこで買う、電気屋、まあ、いくつかあるけど全部見て回る、安いのって、急場だったからね、そんな予算も十分組んでない状態で買うが、まあ安いに越したことはないんでね、値段予算に余裕ないからね、まあ、できれば安いの買いたいねっていう感じなんで、ちょうどいいのがあればいいけど、まあ型落ちってことになるでしょ、安い洗濯機買おうと思ったら。ちょうどいいのあればいいけどね、ネットで探せば出てくるんだろうけど、あるかな、ちょっと俺がピーンってそうできたからひらめいちゃった、埼玉にはあれがある、埼玉にはロジャースがあるっつってさ、ロジャース行ってきたらさ、ドンピシャでさ、むしろあらかじめある程度調べておいたんだけど、それがもうドンピシャでさ、欲しいなと思ってた感じのがさ、ちゃんと並んでてさ、5台ぐらい展示があるのかな、洗濯機だよ、洗濯機別に電気屋でもない、ちゃんと5台ぐらい展示してあってさ、3台ぐらいはね狙ってたようなやつがあって、あもうそのうちの1台、まあ、今日買ってきましたけどね、ちゃんとあるロジャース、ほんと頼りになる、素晴らしいなと思ってさ、洗濯機買って大喜びです。安いしね、アマゾンとかでまあ随分対抗できる値段だし、まあ、こっちの方がね、まあ、そう老舗だしさ、地元の老舗店いくら安いディスカウントとは言ってもね、ずっとやってる店だから信用できるしね、まあ本当にねロジャース素晴らしいと思ったんですけど、で洗濯買ってよかったねって、ちょっと店内も見てこい、久しぶりに来た、10年ぶりぐらいじゃないかなロジャースの腰がやっていくの、もう久しぶりだと回ったらまあ品揃えのいいこと、靴をね最近ね、靴屋さん、まあシュープラザですけど、セールやってたんで、俺がね4足ぐらい買ったのかな、奥さんも4足ぐらい長靴含めて買ってるんだけど、セールすごい安かったから、で安いね、いいのいっぱいあんね、安いねっていっぱい買ってた、ロジャース見たらさそこそこ張るんだよ、シュープレザの方ももちろん専門店だから品揃えもいいし、まあセールだったこともあって値段ももうちょっと安いんだけど、まあそんな負けてないよね、まあ同じような感じの靴をまあ大体同じぐらいの値段でも置いてあるんだよ、猫のご飯のコーナーでしょとさ、いつも島中で猫のご飯買って、島中やっぱ一番安いから島中に行こうっつって、猫の時は島中わざわざ行くんだけど、まあ、ネタ同じぐらいの感じでさ、品揃えも十分のバリエーションがあってさ、ロジャースいいなってことになってさ、この間ユニクロか、ユニクロで俺ポロシャツ結構 4,5 着揃えたんだけど、これちょっと並んでてさ、こんな自粛性出せるのとかってわけでもなくて、それなりに夏向けのね薄いちゃんと汗とかこう なんていうのかな、そういう暑さ対策みたいな生地の、もう それなりに普通のおしゃれのね爽やかな感じのポロシャツ同じぐらいの値段で別に売ってんの、ロジャースすげえな、俺買い用品とか見るの好きで、俺服着か買ったりするの、フェスにちゃんと並んでるスーパーあってさ、安く売ってる、全然安く売ってるの、
今までここ最近で知った買い物はロシアの請求も全部済んじゃう、洗濯機も含めてよ、すげえなと思った。だから本当にロシアの人は本当に埼玉の星って呼んで、もう全然その差し支えないと僕はそういうふうに認定しました。